東出昌大康子に、フワちゃん騒動、ぶっこむ、そんな戦んでいいのに、と。俳優の東出昌大が11日放送のフジテレビ系、酒のつまみになる話2時間 SP に出演。共演の康子の目前で、フワちゃん騒動、をぶっ込んだ。東出が山中での生活の話題になり、テレビはないがネットは見ると返答した時のこと。MC の千鳥、大悟はそれだけ見んかったらええのにと突っ込み、千鳥、ノブは自分のニュースとか出てくるやんと首をかしげた。これに対し東出は、これは使える使えないは置いといて。やっぱね自分の境遇を考えた時に、ヤフーニュースとか見ると、それこそ最近だと、ごめんね、安子さんのあれを、別に試すつもりはなくて、フワちゃんとか出た時に。僕、フワちゃんも安子さんも知らなかったんですよとちょうど正面に座っていた安子を気遣いながら騒動に言及。続けて、知らないんだけど一方的に誰かを叩くじゃないですか？最初は、フワちゃんっていう、いろいろな髪のピン留めした人が叩かれてるんだ、と思って、けど、そんな叩かんでいいのに、と思った時に、これで社会に一石を投じようと思わないけど。安子さんも巻き込まれて大変だったろうと思うけどねとコメントした。安子は当事者間で終わることなのでね、よその人があまり多く言うのは違うのかなとは思いましたと素直な気持ちを吐露。東出は、本当、そうだと思う。ごめんね、広げちゃってと返し、大悟は、変にみんなわーわーわー盛り上がる必要なんて何もないよねって、とまとめていた。